おはよう、こんにちは、こんばっけん。はい、ということでね、今回はこのハドソンのドラえもんの後半になるわけですけども、その前にですね、前半でいろいろ語ってる中で、私のび太の大魔境とのび太の魔界大冒険をちょっと勘違いして喋ってるところが、ありましたので、そこは本当に申し訳ないです。一応ね、のび太の大魔境はねちゃんと見たんですけども、今度改めてね見直したいなと思っておりますんで、皆さん後半の方よかったら楽しんでください。それではスタート。さあ、いよいよ海底編に来ましたね。のび太の海底ギガン城だっけな、確か。最初からこのアイテムがあるのは嬉しいけども、さあ今回のこのね、このステージ、いわゆるまあ探索、さっきとはまた違って横スクロール探索型という、なかなかまた珍しい感じなんですけども、非常に運の要素が絡んでくる。あ、間違えた。あー、待って、うわー、くっそくっそー、しゃあねえ。あれ、なんかあれ、ここにない？今なんか見たけど、あれ、あそこにあるじゃん。え、どうやって取るの、あれ、どうやって取るんだ、取れんのこれ。あれ、あ、これ持ってってもらうしかないのか、お化けに。いや、これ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 よ、これこれよ、おい、これ、あー、いったいった、よかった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 びっくりしたあ、隣優しいな、あいつすげえ心遣いが、ありがとうさあ、何か来るかな、来い、海蛇やめて、あー、来たあの海蛇が出ちゃうときついんだよな、これ。あ、嬉しいけど、取り寄せバッグだね、これ。取り寄せバッグだね。思い出したかのように言ったけど。さあ、あのね、海蛇を倒すには、お守りが必要なんですよね。どこにあるんだろう。ちょっとあまりいっぱいね、あいつを出しすぎると、後で恐ろしくきつくなっちゃうから。できるだけ。あー、来た、お守り、ラッキー。だけど、通り抜けフックがなくなってる。さあ、来た、ちょっと待って待って待って、よしよし、来い、よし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 、通り抜けフープは欲しいけど、まずはお守りであいつを片付けよう、さっきのやつを。で、あと、これはなかなか長い戦いになりそうだぞ動画の時間がすげえ長くなっちゃいそうだぞ、これは。ここのエリアだけで。よし、オッケーオッケー、確実に処理していく。これね、1画面でアイテムを置けるのが3つしか置けないんですよね。だから通り抜けフープとかをあそこに置いてきちゃったりすると、おっと、あー、失敗した。タコ強いわ、やっぱりきついな。しかも通り抜けフープのある場所からスタートになるのか、覚えておこう。あー、動き、まあ要はね、このあー、すっげー減る、強っ。うわ、やべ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 。さあ、ここで体力を回復して、オッケー。あー、待って待ってしまった、別の場所に置いてくる、置いてくるべきだった。あ、優しい、や、あいつほんといいやつだな本当に絶対好きになるわ、優しいやつ。ほらね、来ると思ったよ、これ。
でも今これが出まくってるっていうのはある意味いい傾向なんですよね。なぜかというと、よし、大変だよこれ本当にもう忙しいったらありゃしない。できるだけね、海蛇の数は減らしたいというのがあるので、こいつが硬くて強いからな。あぶね、ああ結構下の方から、どう、あっ連れて行きにくい連れて行きにくい、もうもうちょっと待って、やばいやばい、死ぬ、死んじゃう死んじゃう死んじゃう、助かった。さあどうやって連れて行こうかな、あいつを。あ、取り寄せバッグがないと無理かな。仲間にできないかな。あ、いけたいけた。そうか、連打しちゃったからか。で、ここにジャイアンを置いて、お守りを持って、お守りをここに置いて忙しいよ、もう本当に。そして、ここにこれを置いて、鍵、鍵、鍵はこの辺にでも置いて、わわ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 、盗まれちゃう盗まれちゃう。どら焼きの出現率が高いのはありがたいね。なんかあれだね、このゲームようできてるわうまいこと。さあちょっとね、ジャイアンさすがにね邪魔なので、少し先の方まで連れていきましょう。まあ運がいいとね、ほとんどなんかさ、あっという間に見つかったりすることもあるんですよね。あ、間違えた。さあここまで来るとね、もうジャイアンは必要ないので、いけるかな。よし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 、さあ出るかな、のび太かスネ夫が。おーしよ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 し、ついてるついてる、いい感じだ。あと一人、あとスネちゃまだけだよ。よしよしよし、さああと一人がまた大変なんだけども、持てるアイテムがねあと1個増えたらね、すっごい楽ちんなんですけどね。これおーラッキー、回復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 、あー出ない、あーよかったよかった、出た出た出た、ラッキー。じゃあ何を持ってくるのかっていうとこですよね。結局鍵はこっちに置いていこう。このパズル的な感覚でアイテム、わーちょっと危ない、アイテムを運んだりするのは楽しいね。これ怖ー、ちょっと
体力をここで回復させる。おーしよしよし、まあ、ドラ焼きの出現率の高さだけは本当にありがたい。これ上にも確かなんかあったかな、そういえば。あ、上にもあるのか。どうしよっかな。あー、ちょっと待って、死ぬ。やっべー。まあいいや、あそこではないということを信じよう。通り抜けフープが置いてきちゃったね。ってことはお守りはこっちのエリアに置いて、まああそこにもしスネ夫がいたとしたら相当きついことになる可能性はあるけど、まだあれだね、よく考えたらさあ、あそこにスネ夫がいることを祈って、大ジャーン、あらあそこの大ジャンプが結構、あー、しまった、どら焼きなんかに目がくらむんじゃなかった。さあ行くで。だよねそう思ったよ、絶対そうなると思ったよ。どうしようどうしようどうしよう、わあこいつすごいな、めっちゃ、あれ、よし、さあこれでちょっと一匹ずつちゃんとね駆逐していかないと。よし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 、綺麗に決まった、気持ちがいい。ここに、ここはね、なんか、ああ失敗した。あそこ、ここ割となんか私のイメージではどら焼きが出るイメージがはあるんだけど、やばいなこれ、どら焼きとか言ってる場合じゃないな、これ。ストップウォッチ、ストップウォッチ、よしよしよし、そしてよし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 、さあ、あそこが何が出るか、さあここでスネ夫来い、うわーダメかやっぱりよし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 、確実に消滅させる。こいつを持って、だいぶ海蛇倒したな。こうなってくるとさ、本当にあそこにはないだろうって言った場所がさ、逆に怪しくなってきたな。ちょっとあそこをあれだな、逃すと後で大変だから先行っとくか。むしろあそこにいるという仮定で行くか。
さあどうだろう。おお、いちゃった、いてしまったどうしよっかなこれよいしょ、いた、そこにいたのかよ鍵がさ、もう多分、あ、あとあれか、仲間は全員集まったんで、ちょっと待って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 、まだダメダメダメ、あとはキャンディーですね、キャンディーがあと1個だけあったはずなので、わわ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 、強い強い強い、多分ね、あの右に行ったとこにキャンディーがあったと思うんですよ、ここの右にあったような気がするので、あ、よかった、よしよしよし、さあこれでもう一通り集め終わりましたね。あとお守り持ってこないといけないけど、通り抜けフープももういらないと、確かいらなかったはずだ、なのでこのお守りを持って、さあまずはこの仲間2人を、おー怖っ、さあもうちょっとだ、もうちょっとでクリアだ、まだ早いか、気が早いかおーしよしよしよし、いいね、体力回復きた、ちょっとキャンディーはもうちょっと置いとこう、よし、あー、あのなんか変なドラえもんみたいなやつ、佐野敵強いな、っていうか協力うちわはどこに行った、あー死ぬ、さあこれで一気に倒して、おーしよしよしよし、さあお守りとスネ夫を連れて、さあ急げ急げ、さあ急げ急げ、さあスネ夫を連れていけばこれで、さあ道が開きましたね、あとはお守りを持って、さあいよいよラストに向かっていきたいと思います。あの海蛇の曲怖いよね絶対に、うわーうわー、ちょっときついきっつきつい、おー、どら焼き、来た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 、よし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 、これ強いな、うわーつちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、めっちゃ強い、なんだこいつら、海蛇の方が避けやすいんじゃないか、こっからなの、そっか、通り抜けフープの場所からだった。僕のドラえもんが街を歩けば、みんなみんなが振り返るよ。はい、ドラドラ、はい、ドラドラ。
これ問題はあれだね、お守りで倒した海蛇がさ、やっぱり復活してる、復活してるけどこっちの方が楽まあいいや、思っていこう。さあ来ました来ました来ましたよ。さあラスボスですね、やってきましたね。さあ勝てるか。あべ、一発食らった。うわ、火力高えな、敵の攻撃力が。さあ落ち着いていこう。ここまで来たドラえもんなら必ず倒せるはずだ。なんだって22世紀の超兵器だからね。よいしょ。うわー、食らってる、半分以上減ってる、やばい。何発は出ないんだこれ本当に。うわー、勝てー、うっそマジかよ。あと何機、あと3機、あと2機か。うわー、ちょっとそりゃねえってマジで。ちょっと待って、これ体力なさすぎる。ちょっと待って、頼むードラ焼きか、こ、赤死ぬ。あー、そこか、そこにもか。よし、よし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 。わー、いきなり一発食らったけど、まだ一発だ、たったの一発だ。わー、また一発、当たって一発。ちょっと待ってくれ、強いこいつ。うわー、やばい、あれ、こういうやり方で昔勝てたはずなんだけどな。ちょっとやば、めっちゃ強い。ちょっと待って待て待てよ。よいしょ。あー、もうちょっとではないかもしれないもうちょっとで死ぬのはこっちだあー、痛い、ドラえもんトイッキーはあ、さあここから一気に。1、2、何発当てないんだこいつ。あー、しまった、もったいない、4発当てたのに。1、2、3、いた、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、痛い、19、20、21、22、いやー痛い、痛もうもう、いやー最後の一気だ、やばい。あれ、こんな、あー、ちょっと待って待って、死ぬ。使うか。よしよしよし、満タンになった。満タンか、わかんない、でもこれがもう最後の1機だ。半分減ったらもう逃げよう、1回その方が確実だわ。うわ、まだ半分減ってない、大丈夫。
よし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 。おっしゃ、倒したオッケー、あぶねー、最後の一機だった。グーニーズどっかで見たと思ったらグーニーズということでございましてですね、いやー危なかったな、普通にやばかったハドソンのですね、こちらドラえもんクリアすることができましたね。正直ね、昔もうちょっと楽にクリアしてたから余裕だと思って今回あんまり練習してなかったんですよね。いやー最後思ったよりも難しかったな、なかなか。ただバランスはねすごくいいと思うんですよね。そのいろいろアイテムを駆使していくとね、進むのだけならねそこまで大変でもないですし、何よりもね最後もいざとなったらね、ああやって回復に戻ることもねしようと思ったらできますし、そして何よりも久しぶりにやってもね最後クリアできるっていうぐらいのねちょうどいいバランスになってるので、でまあそれぞれのねやっぱステージでこうそれぞれのねこう映画の思い出なんかも蘇ってきたりもしますし、まあ、個人的にはね、まあ、ドラデュースと言われてるねステージ2の魔境編がねやってて楽しいななんていうふうにも思いますけれども、最後のはねなかなかね大変だ。そしてこのエンディングがしっかりしてるね、このスタッフスクロールも含めて。まあもちろんそのね映像は割と簡素なものといえば簡素なものかもしれないですけども、気持ちを盛り上げてくれる分にはこの時代で考えるとね非常にいいエンディングだなというふうに思います。やっぱり面白いね、久しぶりにやりましたけれどもこのゲームは。このドラえもんの魅力とゲームの楽しさが本当に詰まってますし、まあでも本当最後きつい無理だと思った一瞬、あれですね、ぐるぐる回りながら逃げるっていうので、ね、昔倒してたなと思ってたんですけども、当てる回数をやっぱある程度、数は当てないとダメですね。1回で3発4発ぐらい当ててぐるぐる回ってるぐらいでちょうどいいかなっていう感じがしましたね。まあハドソンからね出たドラえもんはこれで最後となりましたけどもね、いろんなメーカーさん特にエポック社からかな、ドラえもんはね他にも出てたりもするのでね、まあ、本当にドラえもん好きな方はいろんなゲーム、まあ、それこそプレイステーションでも出てましたし、PC エンジンでも出てますし、あとは何だろうな、 3DO でも確かねドラえもんが確か出てたはずなんですけども、それはなんか映像を見たけども非常になんかこうアニメをそのまま持ってきたような感じの雰囲気のねいいゲームだなと思いましたね。まあ他にもね Wii とかでも出てたかなと思いますね。まあでもこのゲーム自体をねそのまんまリメイクしてくれてもいいかなという気もしますけども、まあ、ハドソンというメーカーがまあ実質なくなってますんでちょっと難しいかもしれませんけども、1986年、本当にあれだな、このファミコンがすごい熱く燃え上がってたような、なんか世間のブームがねすごい熱かったっていうようなイメージがありますね。この86年から88年ぐらいまでのぐらいが特に印象深い時代だなっていう気がします。ってことで、ここまで見ていただきましてありがとうございます。次の動画もね、まあ、何やるか分かりませんがよかったら見てくれると嬉しいなと思います。ということで、ここまでは私、バッケンがお送りいたしました。ではでは、バイバーイ!